のチームの音楽をお願いします。それではお待たせいたしました。両チームスターティングファイブのご紹介です。まずは秋田銀行スターティングファイブ、3番村上優奈、11番篠原遥香、13番高山美瑠、18番阿部泉、33番古野美希。以上秋田銀行スターティングファイブのご紹介でした。続いてプレステージインターナショナルアランパーレスターティングファイブ、7番北川愛理、22番森内葉、23番平松明日香、25番高津結衣、55番高橋優香。以上プレステージインターナショナルアランパーレスターティングファイブのご紹介でした。プレステージインターナショナルアランパーレ対秋田銀行、いよいよ試合開始です。秋田銀行33番古野美希、個人ファウル1つ目、チームファウル1つ目です。フリースローワンショット、
アウトオブバウンズ秋田銀行ボール。ファール、アラン・マーレ、7番、北川愛理、個人ファール1つ目、チームファール1つ目です。秋田銀行ボールのスローインです。秋田銀行33番古野美希、ファール、秋田銀行33番古野美希、個人ファール2つ目、チームファール2つ目です。選手交代、秋田銀行5番高橋美空が入りました。アランマレフリースロー2ショット、ジャンプボールシチュエチームファール2つ目です。フリースローワンショット、
ファール、アランマーレ、50番佐藤千尋、個人ファール1つ目、チームファール3つ目です。秋田銀行にフリースロー、2ショットが与えられます。ファール、アランマーレ、50番、佐藤千尋、個人ファール2つ目、チームファール4つ目です。選手交代、アランマーレ、12番、松永夏実が入りました。秋田銀行、フリースロー3ショット。選手交代、アランマーレ8番、ニアンディ・クンバ、11番、川瀬ひとみが入ります。
秋田銀行11番篠原遥、個人ファール1つ目、チームファール3つ目です。アウトのバンツ、アランマレボール。アウトダンス、秋田銀行ボール。第1クォーター残り時間21秒。ファール、アランマーレ23番平松明日香、個人ファール2つ目、チームファール5つ目です。秋田銀行フリースロー2ショット。第1クォーター終了です。それではこれより第2クォーターに入ります。スコアは19対22、秋田銀行がリードしています。アランマーレボールで世界。
アウトローバー全然最高ボール。秋田銀行18番阿部泉、オフェンスファウル奈良川玲11番川瀬ひとみ、個人ファウル1つ目チームファウル1つ目です。選手交代、奈良川玲15番佐藤京花、22番森口が入りました。チームファウル2つ目です。選手交代、秋田銀行33番古野美希が入りました。選手交代、奈良川玲31番奥村凛が入りました。秋田銀行前半1回目のタイムアウトです。
秋田銀行3番村上瑠奈。ファール、秋田銀行11番、篠原遥香、個人ファール2つ目、チームファール1つ目です。北川愛理、個人ファール3つ目、チームファール3つ目。選手交代、アランマーレ、55番、高橋優久が入りました。ありがとうございます。秋田銀行ボール。第2クオーター残り3分49秒。
秋田銀行3番村上瑠奈。秋田銀行18番阿部泉、個人ファウル1つ目、チームファウル2つ目です。ファール秋田銀行3番村上瑠奈、個人ファール1つ目、チームファール3つ目です。アランマレフリースロー2ショット。アドバンズ、アラマレボール。ファール秋田銀行3番村上瑠奈、個人ファール2つ目、チームファール4つ目です。アラン周りにフリースロー2ショットが与えられます。アランマレー15番佐藤翔太。秋田銀行前半2回目のタイムアウトです。
23秒、秋田銀行ボール。校歌終了です。ご覧の通り39対34、アランマーレが5点をリードしてハーフタイムに入ります。Thank you.
会場への再入場の際、チケットの半券をご提示いただきます。チケットの半券をお持ちの上ご移動ください。会場内は禁煙となっております。おタバコを吸われる方は所定の喫煙所をご利用ください。携帯電話、スマートフォンの着信音は試合の妨げになるほか、周りのお客様のご迷惑となります。試合中はマナーモードにしていただくか、電源を切りください。フラッシュを使用した写真撮影および15秒以上の動画撮影、三脚などの使用は禁止となっております。オートフォーカスのライトの点灯もご確認願います。また撮影の際は試合中に限らず、ご自身のお席からお願いいたします。なお、写真・動画撮影は個人の利用を目的とした場合に限ります。緊急時に備え、あらかじめ非常口をご確認ください。緊急時は慌てず、係員の指示に従い、非常口より避難してください。この地域において緊急地震速報および J アラートが発信された場合、一旦試合を中断し、安全の確認が取れ次第試合を再開いたします。その他、何かお困りのことがございましたら、お近くのスタッフにお声掛けください。皆様のご理解、ご協力をお願いいたします。第90回皇后杯全日本バスケットボール選手権大会の大会日程をお知らせいたします。本日から全国3会場で開催している2次ラウンド終了の後、国立代々木競技場第2体育館にて12月13日からファイナルラウンド準々決勝が始まります。12月16日に準決勝、17日に決勝が行われ、日本一のチームが決まります。2次ラウンド神奈川会場から実施するのは2チームです。皆様、熱いご声援をお願いいたします。会場周辺でご迷惑にもなりますので禁止となっております。また選手への差し入れのお渡し、お預かりは固くお断りさせていただいております。皆様のご理解、ご協力をお願いいたします。
さあ、第90回高校杯全日本バスケットボール選手権大会1ラウンド神奈川会場第3試合、プレステージインターナショナルアラマール対秋田銀行、前半を終えて39対34、アラマールが5点をリードしています。さあ、それではこれより後半第3クォーターに入っていきます。後半も皆さん、どうぞ両チームへの応援をよろしくお願いいたします。点差もそうですが、スタッツもほぼ互角といった前半でした。勝負はこの後半になりそうです。さあ、それでは引き続き明日1試合に期待していきましょう。ファール、アラマーレ、平松明日香、個人ファール3つ目、チームファール1つ目です。選手交代、秋田銀行6番、アサリセン、アラマーレ31番、奥村凛が入りました。Yeah!
ファール、秋田銀行11番篠原遥香、個人ファール3つ目、チームファール1つ目です。選手交代、アランマーレ25番高津優が入りました。アウトバンズ、アランマーレボール。アウトバンズ、秋田銀行ボール。選手交代、アランマーレ11番川瀬瞳が入りました。アウトダンス、秋田銀行ボール。スリーポイント、秋田銀行3番村上瑠奈。ファール、秋田銀行11番篠原遥香、個人ファール4つ、チームファール2つ目です。選手交代、秋田銀行5番高橋美久が入りました。バスケットタウン、アランマーレ25番高津優。ファール、秋田銀行5番高橋美久、個人ファール1つ目、チームファール3つ目です。フリースローワンショット。
に58番阿部泉。トラベリング、ただいまのシュートはカウントが認められませんでした。秋田銀行ボールです。ファール、秋田銀行18番、阿部泉。個人ファール2つ目、チームファール4つ目です。選手交代、アラ・マーレー、8番、ニア・ディ・クンバ。入りました。選手交代、秋田銀行11番、篠原遥香が入りました。選手交代、アラマーレ23番、平松明日香が入りました。アラマーレ8番、宮海君が。ブルノミキファール8番アランマーレ、8番ニアンディクンバ、個人ファール2つ目、チームファール2つ目です。秋田銀行フリースローワンショット。ファール秋田銀行5番高橋美久、個人ファール2つ目、チームファール5つ目です。フリースローワンショット。ファール、アラン・マーレ25番、高津優衣、個人ファール1つ目、チームファール3つ目です。秋田銀行、フリースロー、2ショット。
アウトドアツーランマネボール残り時間26秒1。第3クォーター終了です。第3クォーターを終えて62対56、ガランマーレ6点リードです。それでは最終第4クォーターに入ります。アランマーレボールです。トラベリング、アランマーレボール。ファール、役者銀行33番、古野美樹、個人ファール3つ目、チームファール1つ目です。選手交代、役者銀行2番、国井直子が入りました。
ャンプをレセプション。ファール、秋田銀行3番、村上玲奈、個人ファールですね。チームファール2つ目です。秋田銀行18番阿部泉秋田銀行5番高橋美久アウトバンズ秋田銀行ボール選手交代アランマーレ15番佐藤京香22番森部茶が入りました秋田銀行11番篠原遥香銀行3番村上玲奈アランマーレ後半1回目のタイムアウトです
ンボートの声は54秒、アラマルボール。オフェンスファール、秋田銀行2番の藤井直子、個人ファール1つ目、チームファール3つ目です。選手交代、秋田銀行33番ブルの幹が入りました。現れ23番平松アスカ。ファール、アラン・マーレン22番、モリー・ブチャー、個人ファール1つ目、チームファール1つ目です。秋田銀行、フリースロー、ツーショット。ジャンプボールシチュエーション、アラン・マルボール。ショットクロック残り6秒です。秋田銀行、後半1回目のタイムアウトです。
です。秋田銀行ボール。アラマーレ55番高橋優香、個人ファール1つ目、チームファール2つ目です。ファール、アランマーレ23番、平松アスカ、個人ファール4つ目、チームファール3つ目です。秋田銀行にフリースロー2ショットが当たります。アランマーレ、後半2回目のタイムアウトです。秋田銀行のスローインでフリースローで再開されます。
フリースロー通称お待ちください。